さあ続きです。またもや延長戦ですね。はい、まずはもう一回ねガッツ確認します。はい、翼とヒューガはネオタイガー一発ずつ打てそうということで、はい、2点の目はあるというところでありますが、ヒューガに関しては確実ではないので、まあ2点取れればいいなぐらいでしか思えないですね現状ね。はい、行きましょう。試合再開。もうダメだったら翼のヒールリフトとかその辺駆使していく形かな。現状ヒューガの方がガッツ残ってますんでね、ネオタイガーかな。でもこれ外して相手ボール取られた時にどうなるかって感じではあるんですよね、その辺の不安が。やばい、タックルできた。うわー、ぶねー、見すぎないです、フォロー。ヒューガーに渡したいけど、この辺ね、アマラウ、ディウセウ、ドドル、この辺がね来てるからな、翼に渡したいっすね。ヒューガーに渡すんだったらもう今なんですよね。中入っちゃうとトラップしなきゃいけなくなっちゃうんで、翼に渡したいんだけど、まだがちょっとガッツが足りてない。もうしょうがない、行くしかない。翼の場合はダイレクトプレイでもまあ OK なんで、さあどうだ。383、まだちょっと足りねえな、まだ足りない。後ろ戻すか、この辺戻すかな。ソーダも中入っちゃってますね。あ、外れた外れた、外れましたが、ザガロ君がねいるんですよね、すぐ近くにね。391まで止まりましたけど、どうですかね、この辺。ソーダにパス出したとしても、ディフェンダー何枚か噛むんで、この辺がね、ちょっと不安ちゃ不安。いや、もう、翼、ガッツ様のまで待つしかないでしょ。アマラウネイ君、もうちょっとなんだよな。393、ドリブル。よし、タックルさえ来なければ、OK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 。反則いただき。さて、どう展開しますか？美咲に蹴らせて帰る。チェンジ。393。もうちょっとソーダ、この辺に来てもいいんじゃないか。そして、ソーダにパス。大丈夫だと思うけど、どうかな、やばい、危ねえ。もう一枚噛むのか、危ねえ。コインブラなんとかのコインブラかわして届きましたね、ソーダの元に。さあ、そろそろ回復したんじゃない、そろそろ回復したんじゃないか。オッケー、いける。さあ、これ外さないでくれよ翼。ポスト、これポスターだった瞬間にもう、うわー、マジか。あ、でもコーナーだ。オッケーオッケー。ポスト外れたら、ポストで外れたらもうね、終わりっすね。カエル翼もできれば、もうちょっと、この辺だったら、いいんじゃないか。どうだ？よし、いった。低いボール動き合わせる。いきます。頼む、まずこれで1点取ってくれ。まずはそっからだ。これ1点取らないともう話にならんっていうか。頼む。当たってぶっ飛ばした。また来るか、ジェトリオ。当たらない。さあ、頼む。頼む。なんとか、ゲルティスぶっ飛ばしてくれ。よーし。オッケー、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 オッケー。オッケー。さあ、こっからだぞ。さあ、こっからだぞ。どうやって止める？ザガロ君。
まずはもうコインブラには絶対持たせたらダメ。ここでパスで来るか、いやゴイナドリブルで来るかな、どうかな、勝負だぞここ。立花兄弟何気にね、タックルでボール奪ってる実績ありますんで、ここで取りたい。どうだどうだ、あーダメか、攻めでボール弾いてくれりゃーなーって感じだけど、ダブルイールくっそー、もううわー吹っ飛ばされた。よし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 、石崎低いボールを受け合わせる、カルロスが来た、クリア。どうだ残り時間、ロスタイム、クリア、拾え、よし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 、ヒューが来た、ヒュー、うわーカウンター、生きてえなー、生きてえ、くっそー、岬見すぎ、岬に戻す、後ろだけど、ちょっと見すぎはもう後半思いっきり走れるように残しとく。おやー早いなー早いなー、でもでもまあ1点リードでね前半終われたんで、さあもう1本止めよう、ここここもう1本止める、もう1本止めたらかなり勝利が近づいてくるんじゃないか。翼はもうダメだよね、動かない、あわよくばもう1回もう1回なんかヒルリフとかなんか打てれば、うわーうわー来た来たぞコインブラお、パスだ、これはありがたい。カルロスかな、低いボール向き合わせる、石崎がついた、打ってくるかな、トラップ、フォローフォロー、どうせ競り合ったって、うん、ボレーシュート発動するだけだから、パンチ頼む若林、ナイスだ、よーしよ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 し、ヒューが行くぞ、お前行くぞ。ね、まずヒューガに渡して、ヒューガに渡してワンツーで、ワンツーで前に出たいんですよ。翼とワンツー、マサオとワンツー、翼とワンツー、翼ガッツ低いけどパフォーマンス的にどうだろう、前出たか、前出たな、オッケー、よしよし、で見過ぎに返す、でヒューガがあとずっと前走っていってくれればフリーで、おっ、あーでもマークついてるかな、どうかな、よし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 、ネオタイガー打ちます、1対1の状況を作って頼む、キーパーのとこまで、よし来た、行くぜ、もう1点取ってくれ、ダメだー、くっそー、あー2択の勝負で負けた、ドリブルに備えるだったら、いやーいい、もうこれでもいい、これでもいい、時間使ってもらえ、試合再開、コインブラかな、アマラ、あ後ろ戻した、後ろ戻した、うわーヒューがもうもうほぼほぼ即死って感じで、多分クリアで来ると思うからな、動かない、パスかな、あクリアだよね、拾え、無理か無理か、ジェトリオ、ここでここでボールを取りたい、おっとこの距離ではちょっとさすがに若林止めないとまずいぞ、止めろ、よし、うわーよりによってお前かい、パスだ、ナイスパスだ、カルロスミラージュ打ってくるぞ、パスもう一回コインブラかな、あー高いボールも受け合わせる、オーバーヘッドが、これは無理かな、おー止めた無理かなと思ったけど、わーまただ、くそー猛攻だ猛攻、パンチ止めるー、きたー、いやめっちゃ今期待した、めっちゃ期待したよ今の、くそー、またまたこれ再試合かよ、マジか、いや終わりたくねえ、これで終わりたくねえぞ、終わりたくない。
際試合はよりきついから、コインブラも前半から出てきちゃうからね、よりきついので、もうここで決着つけたいんですよ。よし、バカの一つ覚えの右サイド、右サイドから展開する攻撃。そして翼に合わせた123、ヒールリフト90だったかな、どうだったかな、忘れたな。これバランススルーでバランス崩すもあり、いやね、意味ねえかな、どうかな。あくまでシュートに対してのってことな、うん、まあでもあれだよね、ディフェンダー引きつけるという意味ではスルーはやってもいいかもしれない。タックルできた。まあ PK もらってもいいっちゃいいんですけど、もらえればねっていう話ですけどね。ちょっとね、 PK もらえればラッキーなんですけど、スルー翼拾えないか。うわー、マジかー、スルーさえさせてくれない、マジか。取れ松山。うわー無理よねこれ。うわー際どいところ惜しいんだね。絶対止めろ、絶対止めろ。くそー、やばい。いやでもここでもう1点取られるも取られないも同じだからね。顔面ブロックシュート打ってこい。あーダメ。うわーマジか、マジかー。あー、わからん、どっちだ、シュートダメだこりゃ。いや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 、これは厳しいね。これは厳しいね、本当に。コインブラのもうこれ完全、なんだろう、パワープレイだよね。まあパワープレイってちょっと意味合い違うけどね。サッカーでいうパワープレイってちょっと意味合い違うけど。いやー。いやいや、もうコインブラ一人にやられてるって感じだよな。あー、くそー、スルーさえもさせてくれないってか。いや翼レベル上がったけど、いやどうやって勝ちに持っていくかな。いやちょっとわかんないね。まあでも今の試合に関してはあと2点の目はあったんですよ。っていうのは序盤で立ち上がりサイクロン一発ポストで外してるんですよね。その1点と、あと終盤、後半の終盤だ、本当最後の方だったかな、ヒールリフトでキーパーかわして相手のディフェンスにブロックされたっていう、その2点の目があるんで、まあでもやっぱり4点5点の勝負には持っていけるっちゃ持っていける、わけですよね。まあそこのところがね、どっちかが決まってたらこの試合勝ってた試合だったんだろうけども、なかなか楽に勝たせてくれませんね。はい、まあ同じことやって勝てんのかっていう話ではあるんですけど、基本的には負けたくないっすね、ここまで来るとね。はい、いつも通り前に走るサッカーで
ヒューガと翼で点数を取る。堅守速攻のサッカーで最後まで行きたい。ただ単純にボールを回して時間を潰して1点取って逃げ切るっていうサッカーはやりたくないんで、打ち合って勝ちたいっすね。まあまあ、でもね、なんだろうね、こう勝ちの目っていうのもなんとなくですけど見えてはきてますんで、まあもう一回ね、ちょっとこの西ドイツやり直して、ブラジル戦戻りたいと思います。はいはい、頑張ります。なんとかね、最後のね優勝の瞬間までね見届けていただければなと思います。はい、今回ここまでにしときます。じゃあ次回お楽しみにということで、ご視聴ありがとうございました。